広い海だよな。船の一隻も通りゃしない。この島にも人間が住んでる気配はない。ほんとこの世界は海と島ばかりだな。神話世界ヒューペルボレア、ギリシア神話、インド神話、ペルシア、北欧ケルト神話、あの辺の神様たちの故郷ともいえる場所。神の怒りで滅ぼされた世界のその後、時代や世界の壁を飛び越えて神殺しが何人も集まりつつある闘技場。いろんな異世界を旅してようやくここまで来られたよ。あ、誰かこっちに来る？金の塊は欲しくなくって、旅のお方。旅費なら間に合ってるよ。気持ちだけ受け取らせてくれ。そうおっしゃらないで。あるものを譲っていただきたいの。黄金、財宝、何でも差し上げてよ。気前いいんだな。でも俺、譲れるようなものは何もないとは言わせないわ。神を殺め、そのむくろより神の聖なる権能を奪う盗人、それがあなた方神殺しなのだから。バレてたか。でもそういうあんたも女神様だろ。ええ、私は水の乙女、我が夫は炎の戦士、そしてあなたは炎の力を隠し持つ者。我ら夫婦はそれを奪いたい。綺麗なくせに物騒なお姉さんだな。黄金がいらぬのなら剣はいかが。危ないじゃないか。私の剣を受けられるとは名のある神刀のようね。そう、天の無落者の剣というの。俺の剣の名前どうして知ってるんだ。我が夫は竜殺しの勇者にして剣の神、その伴侶であれば真剣の扱いに長けていて当然。さあ、天の無落者の剣よ、神殺しなどの手にあってはいけません。私のもとへ。何？天の村雲が吸い取られた。神殺し殿、私には見えますわ、あなたの体に宿る銃の精霊が。雨かける風、たくましいお牛、獰猛なイノシシ、鳥の王、何より輝く太陽を運ぶ白馬、我が夫のために差し出しなさい。俺の持ってる剣の根こそぎ吸い取るつもりか。昔同じことをやる女神様と会ったっけな。覚悟しなさい神殺し。いや、ここは逃げるのが一番だろ。どこへ行くつもり。姉さんみたいな相手は厄介だから一時撤退だ。その刀はしばらく預けとくよ。あれ、さすが神殺しの獣、逃げ足が速い。安心なさって、あなた、あの獣も申していたでしょ、あちらからまた訪ねてまいります。それまでに島の守りを固めておきましょう。どこぞに手だれの衛兵でもおればよいのですけど。ふう、ようやく陸地に上がれたね。昨日からずっと船の上でしたものね。この島で水と食料も調達しておこう。手伝ってよ、カサンドラ。はい、レン様。リオナもお願い。リオナ？海ばっかりの妙な世界でもやっぱり自由はいいですね。風も気持ちいいですし、時々変なものが海を漂ってますけど。ああ、あれ、牛とかの死体らしいよ。死体？私はブヨブヨした肉塊らしき何かを見かけました。そんなものが海を流れてるなんて、ほんと奇妙な異世界ですね。ま、でも久しぶりのシャバは最高です。でもリオナ、君牢屋にいたわけじゃないだろ。世界に二人といない大魔術師様に認められ、直弟子に取り立てられたと伺っていました。ま、すごく厳しそうではあったけどね、あの人。厳しいなんてものじゃないですよ。あれは住み込みの弟子じゃなくて拉致監禁の被害者。
指導じゃなくて虐待です。ご苦労なさったのですね。しかもそこの婚約者様と来たら、嫌がる私を人質同然にあそこへ預けて、自分だけさっさと逃げ出して。おかげでカサンドラを救出できたよ。ありがとうマイハニーン。こんな時だけ婚約者アピールとは白々しい。まあお師匠様の島には妹を残してきましたから、身代わりになってもらいましょう。そうでした。今はフミカ様があちらに。いやフミちゃんも災難だ。六原さんがそれを言いますか。ところでカサンドラはここにあると思うんだ。僕たちの地球につながっているゲートが。はい、皆様のおっしゃる空間歪曲、あれの気配を感じます。ギリシア神話ナンバーワンの預言者に言われると信じたくなりますね。そうだ、ちょっと顔を見せてよステラ。何かよレン。うん、君の正体を愛の女神アフロディーテと見込んでお願いだ。誰か情報を教えてくれそうな人召喚してみてよ。ああ、友達の輪を使うんですね。取り娘、ね、怖い顔して何ですか。ゼウスの殿もたぶらかす力よ。バカっぽい呼び方しないでくれる。名は体を表すです。いいじゃないですか、ステラと相性のいい神様を召喚する権能なんですから。そうそう、ここ無人島っぽいから誰もいないかもだけど。そう思うのならくだらない提案はやめてちょうだい。レンの言った通り、この島と来たら殺風景だわ、偏僻だわ、田舎臭いわ、雅さなんてかけらもないわで、いいところが一つもないのだし、私と相性のいい神なんているはず。ないとおっしゃるのね、違法の女神殿。同感だわ。あなたのようにガサツそうな方とはとても仲良くできそうにないもの。まあなんてお美しいお方。無人島じゃなかったようですよステラ。ふん、見なさい鳥娘、あの高慢ちきな顔つき、せせこましい小島でたかの知れた美貌を鼻にかけて女王ぶってるのがせいぜいの勘違い女神に違いないわ。キュプロスの女王アフロディーテが気にかける相手じゃないでしょうよ。あなたの方こそ身持ちの悪さがお顔ににじみ出ていましてよ。なんですって。いきなり関係悪化ですか。せっかくお目にかかれたのに残念ですねレン様。まあ、おねーっさん、ここであったのも何かの縁、連れの無礼をお許しください。さすがレン様、お見事な土下座でございます。流れるような土下座を華麗に繰り出せる人って確かに六原さんくらいしかいませんよね。レンったら、こんな女にひさまずくなんて。いいじゃないか、ようやく島の住人に会えたんだ。そうだお姉さん、僕たち地球って世界につながったゲートを探しているんだけど。もうその高慢ちきが答えるはずないでしょ。心当たりあるわ。え、使わせてあげてもよくってよ。ほんと、ぜひお願い。地球の滅亡がもうすぐ始まるみたいでね、急いで帰って阻止しなくちゃいけないんだ。事情を知らないと酔っ払いのたわごとにしか聞こえませんね。いいわ、その女神の非礼は忘れて助けてあげましょう。代わりにあなたも私たち夫婦に助太刀してちょうだい。お姉さん結婚してるんだ。ええ、私は水の乙女、夫は炎の戦士。でも夫は深手を負い、外を出歩くこともままならないの。お気の毒でございます。実は我ら夫婦を海賊が狙っているの。お姉さんたちを護衛すればいいってこと？もちろん OK だけど、ご期待に応えられるかな。ご謙遜を。僕は逃げ足の速さだけが取り柄なんでね。でも神殺しでいらっしゃる、とぼけても無駄、分かっていてよ。あなたは神を殺め聖なる権能を簒奪した戦士の一人。すごい大正解。お姉さんはだから僕を頼るんだ。ええ、実は私たち夫婦を狙う海賊も神殺しなの。来ましたね、噂の海賊、海から島に接近中ですよ。でもリオナ様、私の想像とは少々違います。ほうほう、その心は。乗っている船が随分小さいんです。確かに
千鳥ヶ淵とかで貸しているボートと同じサイズですね。一人でせこせこ漕いでますし、お顔立ちも優しそうでございます。黒髪黒目、地球でいう東洋人に酷似。清澄白河のカフェで店長やってても違和感ない好青年です。でも見かけと中身が正反対の人っているしね。六原さんが言うと説得力半端ないですね。あ、ついに上陸しましたわ。あよ、もしかして俺を妨害する気か。超流暢な日本語来ましたね。ってことはもしかしなくても日本人。当たりだ。説明すると長くなるから省略するけど、まあいろいろあって俺は異世界とか神話の世界を旅しているんだ。省略しすぎです。でも本当に長くなるんだよ、めんどくさくて。大雑把そうな人で親近感湧くな。付き合わされる方は超大変ですけどね。妨害とか足止めとかお前たちも大変だろ。素通りさせてくれ。残念、それはできないんだ。島の主に頼まれたのです。あなたと戦い叶うことなら捕らえてほしいと。あの姉さん、妙な助っ人を調達したもんだな。ちなみに私の婚約者でご主人様の六原蓮、この人もあなたと一緒、神殺しです。俺と同じ？そこの男が？はい、舐めてかかると後悔しますよ。めっちゃチャラそうな兄ちゃんに見えるけど、もし俺のお仲間ならプランを修正しなきゃだな。どんな風に？いきなりとっておきをぶつけてみるとか。主は仰せられる。トガ人に裁きを下せ。背を砕き、骨、髪、脳髄をえぐり出せ。神の力を操る言霊にございます。ご注意を。いきなり神殺し様の剣能ですか。鋭く近寄りがたき者よ、契約を破りし罪下に鉄槌を下せ。海から獣が出てまいりました。あれはイノシシ。超大きいよ。いきなり怪獣を召喚か。地味顔のくせにやること派手ですね。で、カサンドラは早く逃げて、僕とリオナで何とかする。はい。わあ、わかったわかった。この島を好きにぶち壊していいから暴れまくれ。俺の邪魔をする連中も相手するんだぞ。あのイノシシに島ごと潰させる気ですか。あいつわがままでさ、何かどでかいものを破壊させてやらないと言うこと聞かないんだよ。うわあ、僕の方に爆走してきた。あれ、チャラそうなあいつ消えちゃったよ。うちのご主人様は逃げ足が早いんです。私も負けていられません。私のことただの美少女だと思ってます？とりあえず日本の女子高生に見えるな、制服着てるし。それだけじゃありません。霊長ヤタガラス、日本神話が誇る火の鳥の生まれ変わりです。火の鳥に変身できるのか。いくら大怪獣でも空を飛べないイノシシじゃ火の鳥に勝てませんよ。駆けまくも賢き阿賀スメミカミの大前に賢み猛策、燃ゆる人阿賀裾を持って払いたまえ、清めたまえ。どうですか、人火の姫言葉。イノシシのやつ火だるまになったよ。大炎上だな。リオナの必殺技なんだ、すごいでしょ。逃げたと思ってたよ。お前戻ってくるのも早いな。素早さだけが取り柄なんでね。お兄さん、いくら怪獣でもこれ以上の動物虐待は気の毒だ。降参してくれると嬉しいな。おいおい、勝負はまだこれからだぞ。イノシシの火が全部吹き飛んじゃったよ。ヤタガラスの炎、鳴き声で打ち消すなんて。あいつでかいくせに結構器用なんだ。あと俺にもこういう隠し芸がある。昔々インドにハヌマーンって猿がいた。そいつは風神の息子で自由に空を飛べるんだ。太陽に飛びついて食おうとしたくらいだからな。
黒い人影が火の鳥になったリオナを飲み込んだ。惜しい。人じゃなくて猿だ。キングコングみたいな猿神様。俺はそいつに勝ってハヌマーンの剣能を手に入れた。太陽を食べる要領で火の鳥も飲み込めるの？ああ、火の鳥の彼女は当分俺の人質だ。あとはお前を片付ければ生涯は全部クリア。獅子の野郎、勝手に突撃開始かよ。頼む、ネメシス。正義の裁き、かくあれかし。何？お前、まだいけるか？大怪獣のイノシシを一撃で KO か。何やったのか全然分かんなかったぞ。実は僕の得意技なんだ、クロスカウンター。すごい切り札を隠してやがったな。とんでもないやつだ。ここは頑張りすぎないのもありかもな。あ、俺が手の内を見せるのをこそこそ監視してるやつまでいる。人質も確保できたし、また来させてもらうよ。ちょっとちょっと、じゃあな。まあ、リオナ様を捕らえた影があの方を運んでいきますわ。今度は空へ逃げるとは小賢しい。次こそはあやつの体に潜む炎の精を引きずり出さなくては。見渡す限り海ですね。陸地全然ないよな。参考までに聞きますけど、水と食料の備蓄あります？あるように見えるか。このボート荷物積んでないだろ。私を捕虜にしたのはあなたなんですから、ご飯くらい食べさせてくださいよ。ジュネーブ条約を守って人道的に扱ってください。確かにそのあたりしっかりしないとな。ジュネーブ条約で通じるあたり、やっぱり地球の人なんですね。ああ、誤解されてるといけないから言うけど、俺は平和主義者なんだ。君のこともできる限り丁重に扱うつもりだぞ。は？あ、すごい変顔してどうした？いえ、宇宙で一番平和主義と縁のない無法者がラブ&ピースとほざいたように思えたので。愛と平和、大切じゃないか。あれだけ暴れ発着する人がよく言いますね。囚われの身だってのに気が強いな。そういうやつは嫌いじゃないけど。お、あ、見ろよあれ。また牛の死体？あんなものがどうして海に？あれはまだ死体じゃないな、死にかけだ。犠牲の獣を知らないなんて、この世界に来たばかりなのか？私、あるところに監禁されてて、あまり外に出てないんですよ。それでか。ここの海じゃちょくちょく見かけるんだぞ。どれ？どうしてボートを近づけるんですか？そのナイフは？とどめを刺す。見てろ。これは…私、疲れているようです。首をかき切られた牛の死骸がいきなり膨張して陸地に、それも島になるハクチュームを見てしまいました。夢も何も、もう島に上陸してるだろう。現実逃避させてくださいよ。牛の死体が伏線もなしに島になる超展開でびっくりしたんですから。この島、誕生から30分も経ってないのに、草花も木もたっぷりで、森はあるわ、川は綺麗だわ、鳥や獣もいっぱいいそうだわで、もうどうなってるんですか？おかげで食料には困らない。神話通りなら薬草も多いはずだぞ。神話？ああ、ここは神話世界。俺たち人類が語り継いできた神話を再現した異世界だ。当然元ネタがあるはずだろ。この世界はサンクチュアリ・ヒューペルボレア。でもヒューペルボレア神話なんてないか？はい、そもそもヒューペルボレアは北風の彼方という意味で、ギリシア神話に登場する地名です。北にあるっていう太陽神アポロンの生まれ故郷だな。太陽神を崇める人々が住み、自然豊かな理想郷とギリシア神話は伝えていますけど、
この世界は海と島ばかりで全然違います。でもこの出来たての島、住み心地良さそうだろ。え、多分さ、人間はこれから誕生して増えてくんじゃないか。そういうことですか。北欧神話には始まりの巨人がいます。昔、海も大地もなかった世界で一人の巨人が死ぬ。その死体が陸地になり、流れ出た血が海になる。巨人の骸からは草木や動物たち、そして神や人類まで生まれていった。インド、ヨーロッパ語族の文化圏に多い創世神話です。このタイプの神話、より古い年代まで遡ると、死ぬのは始まりの巨人ではなく獣になります。インド神話の原人プルシャは千の頭と千の足を持ち、とても人間とは呼べない姿でした。ペルシア神話では原初の雄牛から穀物と薬草、動物たちが誕生します。犠牲の獣、命を生むための生贄。ここヒューペルボレアでは聖なる牛が海で死に、その袋から大地が生まれ島になる。これは多分非常に古いインドヨーロッパ語族の創世神話を再現したサイクルなのでしょう。犠牲の獣が新たな大地になる。つまり世界の創造を小規模ながら再現し続けているんです。俺の一言でそこまでわかるのか。君頭いいな。よく言われます。謙遜は知らないようだけどね。そんなのなくても私完璧ですから。性格が女王様なのはよくわかった。それよりヒューペルボレアはどうして海ばかりなんでしょうね。俺の知り合いはこう推測してたよ。おそらく一度大洪水で滅びた後の世界だからだって。哲学者プラトンは洪水で沈んだアトランティスの話を書いた。その元ネタになったのは間違いなく神話だ。北欧神話のラグナロク、ギリシア神話ではデュカリオンの洪水とトロイア戦争、ノアの箱舟、ギルガメッシュ叙事詩もそうだな。みんな神の怒りで大洪水が起こり世界が滅びる話なあ。そうした神話では語られることの少ない大洪水の後、全てが海に沈んだ後で再生と復活を繰り返す世界なんだろうな、ここは。ところで、そろそろいいですか？なんだ？あなたのお名前を伺っても。ああ、草薙五道だ。実は結構おっさんなんで、君たちよりもだいぶ先輩になるはずだぞ。夜になってしまいました。リオナ様、ご無事だと良いのですけど。おお、今のところ心配ないよ。そこそこ元気そうだ。お分かりになるのですか？僕とリオナは一心同体、神様のパワーでつながったパートナーだからね。レンタラ、あんな鳥娘を気にかけて。元祖パートナーのステラだってもちろん気にかけてるさ。バカ、そんなの当然だわ。ところで、こんな森の中で何をするつもり？海の近くの方がよろしいのでは？あの神殺し様がまた攻めてきます。実は気になることがあって。お、またあった。この島、あちこちで火を焚いてるよね。確かに、かがり火が多ございます。夜なのに明るくて助かりますわ。水の乙女とかいうバカ女神、夫は炎の戦士と言ってたわね。多分その旦那に捧げる炎よ。でもさ、僕たち旦那さん本人にまだ会ってないよ。そういえば、ちょっと気になっちゃってね。どうして姿を見せないんだろう。それで探していたのね。奥様に伺ってみてはいかがでしょう。あのお姉さんは多分はぐらかすよ。何か隠してる気がするんだ、あの人。レン、あちらのかがり火へ向かいなさい。お、向こうでも火を焚いていたのか。その先にもかがり火がたくさん一定間隔で置いてあって、なんか炎の道みたいだ。まさしくそうなのでしょうよ。もしかして女神様としてのお告げ？ええ、あの火が炎の戦士への捧げ物なら、燃ゆる炎で彩られた道は彼の神域に至る道しるべだわ。さすが僕の女神様だ。
助かるよ。褒めても何も出ないんだから。おお、行き止まりじゃないね。あそこに穴が開いてるわよ。洞窟のようです。入ってみよう。まあ、洞窟の中までかがり火がいっぱい。壁にいろんな絵が描いてある。牛とか馬とかの壁画がたくさんで、前に観光したアルタミラの洞窟みたいだ。一番大きなあれはヘビかな。竜の絵姿ね。この獣たちは戦士の獲物を描いたのよ。戦士？奥を見なさい。戦士の墓標よ。黒い棒切れが地面に突き刺さってる、あれのこと？錆びついた剣でございましょう。周りに置いてある壺はよくわかりませんが、1、2、3、壺8個もあるよ。大方骨壺か棺でしょうよ。あのお姉さんのご主人亡くなっていたのか。ええ、我が夫バハ軍は八つ咲きにされて死んだの。奥様！神罰の洪水が大地を襲い、世界が海に沈んだ時、夫は水の竜と戦い八つ咲きにされたわ。でも予言があるの。いずれバハ軍が火の力を得るならば、彼は炎の戦士となって復活するだろう。似たような話を最近聞いたな。死の試練と英雄の復活。バカ女の旦那は太陽神アポロンの同類よ。やっぱりそうか。実はね、もう一人の神殺し、あの海賊が火の精霊を隠し持っているの。それを何としてでも奪い、夫に捧げるつもりだったのだけど、でも今日もっといい獲物を見つけたわ。火の精霊、まさか。あの海賊めに連れ去られた娘、火の鳥の化身だったのね。気がつかなかったのは迂闊だったわ。でも分かった以上見逃す手はない。我が夫バハ軍よ、今こそ私の命を糧に復活なさる時よ。いきなり剣が飛んできた。奥様の胸を貫いています。八つの骨壺から両手、両足、頭、頭、八つ咲きにされた体が飛び出て、自害したバカ女神と一つになった。まずいわよ、レン。この夫婦二人合わさることで強引に旦那の体を復活させたみたい。まあ、戦士のお姿になられましたわ。名前バハ軍だっけ。こういう二人羽織がありなんてな。カサドラ、僕の後ろに。あら、あいつこっちに来ないでどこへ。稲妻になって外へ飛んでいったわね。洞窟から出たってことは。レン様、私今未来が見えましたわ。まもなくリオーナ様の身に大変なことが。そうなるよね、当然。食料も確保したし、この砂浜でバーベキューやるか。期待されるといけないので宣言しておきます。私いかなる時も食べる専門ですので。だと思ったよ、女王様。なんだこの音。剣を持った戦士が空から降ってきました。あれ、天の村くむら剣じゃないか。あの女神が俺からぶんどったやつだ。あいつが噂の旦那様だな。でも炎の戦士と言っていた割に全然燃えてません。火の鳥の彼女が奴に吸い込まれた。火の精霊を吸い込んで戦士の髪とヒゲが燃え始めた。両目もギラギラ太陽みたいに輝いて。こいつの名前もしかして。ついに全身が燃え始めたな。炎の戦士復活ってわけだ。でも落ち着けよ、俺に剣を向ける必要ないだろう。話が通じる相手じゃないか。頼む、ハヌマン。
まく海に引きずり込んだか。さすがハヌマン、海水で奴の頭と炎を冷やしてやろうぜ。すごい水蒸気だ。炎の戦士だもんな。パワー全開の炎でここらの海水を全部蒸発させるつもりか。こりゃハヌマンも長く持たないぞ。お、いたいた。の、お前か後輩。どうやって来た。もらい物のヨットがあるんだ。風に乗ったから早くつけたよ。いいもの持ってるな。俺の船なんか手漕ぎだぞ。いろんな人から借りたりもらったりするの、僕の特技なんだ。要領良さそうだもんな。僕とリオナは一心同体だから大体の場所は分かってたしね。それで先輩、僕の相方の彼女だけど、あっち？あの水蒸気黙々の中だ。炎の戦士さんに取り込まれた。正解。でどうする、俺との勝負続けるか。依頼人はいなくなったし続ける理由ないんだよね。ちなみに先輩は炎の戦士とやり合う気ある？相棒みたいな剣を取られてる。無視はできないな。いいね、僕ら二人の共同作戦で問題解決、ウィンウィンだ。しばらくよろしく。あれ先輩、握手しない人？なあ、相手による。お前調子良さそうだからな。うん、よく言われる。その時の状況次第で敵になったり味方になったり、要領よくやられそうでな。 100% 信用できる気があまりしない。やだな先輩、そんなの当たり前だよ。何？僕たち一心同体じゃないんだから。目的が違えば敵味方に分かれるのはおかしな話じゃない。どそう来るか。でも今は利害が一致している。ちょっとの間パートナーになろう。了解だ。お前やっぱり俺たちの同族だな。どういうこと。神様を殺しちまうような奴らはな、大体行き当たりばったりで、終わり良ければ全てよしの身も蓋もない連中ばかりなんだよ。なるほど、先輩もそうなんだ。ノーコメントだ。今の反応で十分分かったけどね。うるさいぞ後輩。ああ、俺は草薙五道だ。別に忘れてもいいけどな。僕は六原蓮。忘れられたらちょっと悲しいな。お前みたいなやつ忘れる方が難しいよ。炎の戦士が海から出てきた。浮いてるってことは空を飛べるんだ。ハヌマンは海の中で力尽きたか。やつの炎かなりのパワーだぞ。そういえば先輩も太陽の力を持ってるんだって？ああ、でもやつに使うのは難しい。どうして？俺の力は使う条件が厳しくってな。特に太陽を呼ぶやつは民衆を苦しめる大罪人にしか使えない。ハードル高すぎだよそれ。仕方ないんだよ。俺が最初に倒したのは正義と民衆の守護神だったから。その神様から奪った剣能で戦ってるんだ。すごいな、正義の神に勝つなんて大魔王の貫禄バッチリだ。人が密かに禁じてること。褒め言葉なんだしいいじゃない。来るよ。走れ、止まっていたら的になる。戦士の野郎、空から炎の弾幕を降らせてきやがった。彼が空にかざしている剣、あれ先輩のなんだ。ああ、指揮棒代わりにされてるな。遠隔操作で呼び戻して指揮を妨害できない？できたらやってるよ。とにかく走れ、動いてる方が当たりにくい。了解。ああ、後輩ロックアウト。直撃、コッパみじんに吹き飛んだか。くそ、チャラい上に調子よくて人の痛いところを妙についてくるやつだったけど、実は結構気に入ってたとか。おい、コッパみじん男。なってないなってない、ちゃんとギリギリで避けたから。僕は逃げ足が早いんだ、加速装置もついてるし。みたいだな。お前音よりも早く動けるだろ。当たり、すぐ気づくとはさすが先輩。そこそこいるんだよその力持ってる連中。先に申告しておけ、無駄な心配させんな。心配してくれたんだ、嬉しいな。ただの気の迷いだ、忘れろ。
それよりまだ来るぞ。こうも撃ちまくられたんじゃなかなか反撃できないな。おい足島、海の上を走って空に浮いてる炎の戦士に一発ぶちかませるか。残念、海と空は僕の担当外。なら次の手を考えるか。せめて敵の名前が分かればな。名前、炎の戦士じゃなくて。それはあだ名だろう。本名、真の名前だよ。敵のマナを知り、その本性をつまびらかにすることができれば、俺はウルスラグナの剣を使えるんだ。何その剣。神の名前ごと神そのものを切り伏せる剣なんだけどな。ないものねだりしても仕方ない。バッハ軍。え、夫の名前はバッハ軍。島の女神様が言ってたよ。これでどう。やっぱりそうか。反撃開始といくぞ後輩。神話世界キューペルボレアはインドヨーロッパ語族の古い神話を再現したもの。俺たちの時代から数千年以上も遡る。今となってはオリジナルを知る術はない。だがその痕跡は古代ペルシア、そしてコーカサス地方の神話にはっきり残されている。なんだ、先輩の声から光が生まれていく。コーカサス、カスピ海と黒海のほとりだ。俺たちがアルメニア、アゼルバイジャンとして知る一帯に軍神バハ軍はいた。悪竜ビシャップを倒した竜殺しで、ホムラの髪とヒゲを持つ太陽神でもあった。すごい、光の玉が数えきれないくらいだ。炎の玉を先輩の出した光が全部防いでるよ。この光、みんな剣なんだ。言霊の剣、俺が軍神ウルスラグナから奪った武器だ。神をつまびらかにする言葉がそのまま神を切り裂く剣となる。だから相手の攻撃を全部切り裂いて絶対に通さない。つまり攻撃も防御も完璧。すごい武器じゃないか。ただ一つ欠点がある。え、ああ、バハ軍がこっちに飛んできた。剣を振り上げちゃって直に僕らを切り伏せるつもりみたい。炎の弾幕じゃ拉致が開かないと見切ったんだろう。たくさんある光の剣で押し返そう先輩。もうやってる。止まらないな。ああ、言霊の剣って超派手だけど、これだけで押し切れるパワーはない。ま、そういうことだ。集まれ黄金の剣たち。光の壁になって俺と後輩を守れ。攻めの駒がもう一枚必要か。あれはやりたくないんだよな。つまりやろうと思えばやれるんだ。まあな。その切り札ぜひ使ってほしいな。気楽におねだりしやがって。僕ここで死ぬわけにはいかないからさ。先輩もそうでしょ。なあ後輩、俺が最初に倒した神はウルスラグナ、古代ペルシアの軍神なんだ。地名で言えばイラン高原、バハ軍のご当地アルメニアとは地続きのあたりだ。勉強になるけど今聞きたい話じゃないかな。まあ聞けよ。近いから当然交流もある。古代アルメニアの言語と文化、イランの影響がかなり大きい。イラン高原の正義の神だったウルスラグナの名前からアルメニア語にはない発音を抜くとバハ軍になる。え、同じ神様ってこと。同一ではない。だがバハ軍伝説は明らかにウルスラグナの神話が元ネタだ。俺が倒した神様は当時それだけメジャーな存在だった。民衆を守り銃の姿に変身する。第一の化身は風、第二は雄牛、そして第三の化身が白馬。黄金の飾りをつけ東から西へと太陽を運ぶ白馬。あれ、東の空がやけに明るい。我が元に来たれ、勝利のために霊妙なる馬よ、何時の主たる降臨を解く運べ。見間違いじゃない、夜なのに太陽が昇ってきた。白馬の化身を使ったウルスラグナの剣能な。要は10種類の必殺技なんだよ。言霊の剣とかイノシシとか
太陽の炎をレーザーみたいに地上へ落としたりとか。さらっと今とんでもないこと言ったね。よし当たった。待った。この光線僕たちまで飲み込んでいく。安心しろ、俺たちは大丈夫だ。言霊で作った光の壁、先輩の光線を防いでいる？ウルスラグナを封じる言霊も唱えたからな。よくわからないな。そもそも先輩、バハ軍を撃つのに僕たちまで巻き込む必要ないんじゃ。白馬の的になるのは民衆を苦しめる滞在人だけ。仕方なかったんだ。滞在人ってまさか先輩のこと？皆まで言うな、そこは察しろ。そうか、自分を標的に光線を撃ってバハ軍を巻き込んだんだ。だから皆まで言うんじゃない。さっきの自分語りは軍神ウルスラグナの光線から自分自身を守るための言霊だったのか。なかなか倒れないね。バハ軍も太陽神だからな、太陽のパワーをぶつけても倒しきれないか。いや、光はより強い光を当てれば消える。あとは任せて。 お前大丈夫。これでも僕結構強いんだ。命にあだなす悪行へ、ネメシスは神罰を下す。正義の裁き、核あれかし。さっき攻撃された分そっくりお返ししてあげるよ。バハ軍の弾幕を再現して奴自身に食らわせてるのか。レン、お前が言ってたクロスカウンターって。ああ、相手にやられた攻撃をそのままお返しすること。ああ、俺のイノシシもこれで KO したんだな。すぐにお返ししないでストックもできるしね。だからこういうこともできる。先輩はなんて言ってたっけ。東の空がさらに明るくなった。我が元に来たれ、勝利のために。霊妙なる馬よ、何時の主たる降臨を解く運べ。白馬の決心までコピーしたのか。バハ軍の体がドロドロに溶けていくよ。まるで誘拐した金属だな、ドロドロ海へ流れ込んでいく。これで僕たちの勝利確定だ。問題はお前の相方の回収だけど。大丈夫、他のメンバーがヨットで海に出てるんだ。海荒れてるわね。鳥娘、早く船に上がってきなさい。こっちとら溺れないようにするだけで必死なんですよ。リアナ様、この縄にお捕まりください。助かりました。バハ軍はドロドロに溶けて沈んでいきました。数年か数十年かけてゆっくり体を再生させていくのでしょうね。亡くなられたのではないのですか。八つ咲きにされても復活するくらい頑丈だったのよ。あのくらいじゃ死なないでしょう、多分。さすが戦いの神でいらっしゃいます。あら、波の間に何か漂っているわ。剣じゃない？金属製品が沈まないとんでも現象。さすが神話世界ですね。あれはバハ軍様が振るわれていた草薙さんの刀らしいし、回収しておきますか。ようやく元の島に帰ってきました。大変でございましたね。まったくだわ。これだからど田舎は嫌なのよ。あの女神様が言ってた空間歪曲、早く見つけよう。ならここでお別れだ。俺の剣も回収してもらったしな。草薙様はどうなさるおつもりなのですか。この世界にはまだ用がある。あちこち見て回るつもりだよ。じゃあ永遠のお別れになりそうですね。僕たちは地球に戻らないといけないからね。寂しくなるな。再会することもないでしょうけど、達者でやりなさい。
永遠の別れになるかね。どういう意味ですか？この世界ヒューペルボレアはな、たくさんある神話世界の中でもかなり特殊な位置づけらしいんだよ。どういうこと？例えば俺やお前みたいなのが次々と集まるところとか。神殺しの方々が今以上に集結されるのですか？なあ、俺の知ってる連中もすでに何人か乗り込んでいる。お前たちも心当たりないか？あはははは、うちのお師匠様ですね。俺もどこかに拠点を作らないとな。あなたたちが何をするつもりか知らないけど、レンが付き合う理由はないわ。だといいけどな。でも俺たちカンピオーネにはいつだって予想外の何かが起きるもんだ。お前もいずれこの世界に戻ってくるかもしれないぞ。カンピオーネ、神様を殺した奴のこと、俺たちはそう呼んでいる。縁があったらまた会うだろう。じゃあな。振り返りもせずに行ってしまわれました。結構いい人なのにえげつないことやる人だったね。レンにそれを言われたくないでしょうね、向こうも。さあ、私たちは地球への帰り道を探しましょう。バハ軍の聖域だった洞窟とか怪しそうですよ。うん、でも本当にここへ戻ってくるのかな。もしそうなるのなら、あの人は敵と味方、どっちになるんだろうね。